あの決定的な敗戦から十数年、占領軍統治下の混迷からようやく抜け出し、国際社会への復帰を図るべく、高度経済成長の名のもとに強行された急速な経済再編成がその実を結びつつある一方で、この国は多くの病根を抱えていた。強引な経済政策が生み出した失業者の群れと、その都市流入によるスラム化を温床とした凶悪犯罪の激増、分けても武装闘争を掲げた反政府勢力の急速な台頭は、これに対処すべき自治体警察の能力を超えて深刻な社会不安を醸成していた。自衛隊の治安出動を回避し、合わせて国家警察への昇格を目論む自治系内部の動きを牽制すべく、政府は第三の道を選択した。首都圏にその活動範囲を限定しつつ、独自の権限と強力な戦力を保有する国家公安委員会直属の実動部隊、首都圏治安警察機構、通称首都警の誕生がそれである。迅速な機動力と強大な打撃力によって治安の番人としての栄誉を独占し、第三の武装集団として急速に勢力を拡大した首都警。しかし、当面の敵であった反政府勢力が非合法化を含むさまざまな立法措置によって解体し、離合集散の末にセクトと呼ばれる都市ゲリラを生み出すに及んで、状況は大きく展開することになる。首都警の中核を成す突起隊とセクトの武力衝突は熾烈を極め、時に市街戦の様相を呈することもしばしばであり、激しい世論の試弾を浴びた。経済的繁栄への期待に向けて流れ始めた世相の中、特起隊はその宿敵であるセクトとともに急速にその孤立を深めつつあった。強化服と重火器で武装し、ケルベロスの俗称とともに武闘路線をひた走り続けた特起隊の精鋭たちも、その歴史的使命を終え、時代は彼らに新たな、そして最終的な役割を与えようとしていた。渋谷方面の部隊は
ちらへ向けて展開中だ。ひるむな。おばあちゃんへの土産だ。接近させるな。渋谷方面に展開中の管区第二機動隊より入電。代々木公園へ向かっていた地区反戦系の部隊約2000が進路を変更して南下中です。合流させるな。精鋭中隊を急破して3530に阻止線を張れ。見えすぎた陽動だ。今5詰めの部隊を失えば全面阻止線を突破された時に回送するしかなくなる。しかしもしこの場に筋金入りの2000が合流すれば。火に油か。見ろあの燃え方。マグネシウムやナパームジェリーを混合した特殊火炎瓶だ。あの中にセクトのメンバーが。とはいえ全体としては烏合の衆。撃って出れば一度の突撃で蹴散らせる。検挙の網に数人でも引っかかれば儲け者だが、時期を失えば突撃の効果も薄れる。出ますか。自治系との共同警備とはいえこの場の指揮権は彼らにある。ホテナミ拝見と行くさ。お土産よ。頃合いを見て使って。サンブロック交代だ。急げ。この先から上がって3530に回れ。行くぞ。
荷を捨てて上がれ。よせ。なぜだ。